はいどうもピョキンです。今日もトロールコースと一発マリオやっていきますか。で今日のトロールコース、マリオゴーズバックトゥーザフューチャーということでどこに書いてんだよバックトゥーザフューチャーなんて。やり直せ。今日のトロールコース、マリオゴーズバックフォーモアシャープトロールということで、マリオはもっと知りたいということでしょうか。なんだ、何が知りたいんだマリ。今日はパンイチで実況してるのかどうかかい。服着てるよ。どうでもいい、そんなことは。さあさあ始めんかコース画面でこんなしょうもないこと言ってるマリオメーカー実況者僕しかいないかもしれない。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.92%。 そういや最近ツイッターでも発信したんだけど、1年以内に3つの県を回ってオフ会したいと思います。いや考えるとめちゃめちゃ楽しみだね。コロナが落ち着いてくれてたらいいんだけど。ブロッキー、まあ、オフ会で何をするかとか全然わかんないんだけど、みんなとね楽しく喋れたらなと思います。お前は呼ばねえからな、このモグラエローゲー。ここはちゃんとチョロップを踏んでおこうか。そうして重傷にさせておいてオフ会に参加できないようにしとく。これはオンオフ変わってくれんのか。ファイヤーフラワーが動いたね。なるほどね、このファイヤーフラワーを取って先に行けと。でメカクッパを踏んで氷ブロックが溶かせないね。なんでよ、当たっちゃうように見えるかね氷ブロックに。メカクッパ燃えろ。もう分かった、じゃあ叩いた瞬間すぐ右に行く。そしてえ、間に合わんくらい、叩いた瞬間すぐ右に行って、このメカクッパめちゃマジで、ここの行き方がもう分かんないんだけど。え、なんか右のハテナブロックピンポン言われたけど、先にあのハテナブロック叩かなきゃいけないのかな落ちれそこは。なんだこのレールと魚は。じゃあ先に右のハテナブロック叩いてみようか。ピンポンって言われるんだけど、これでなんか行き道が変わるんかな。しつこいんだよさっきから。落ち着け、始まったばかりじゃないかピオキング。まだわーわーギャーギャーという場面でもないだろう。じゃあここは氷ブロックを溶かして土管に入っていく。入りませんね。こっちじゃない。なんかもう上にも逃げれないのか。下の土管に入れっていうことね。それはわかるか。全然この画面から進め、マジでむずいねこのトロールコース。じゃあここはドロクロコースターと氷ブロックがあったから、それを溶かして先に進めっていう感じだね。やっと次の場面か。ここは30個に信用していいのか。なんもないのか。ちょっと期待したような。じゃあここはよしこ迎えに来たよ。でここで鍵を取ってから、あこの鍵一番左の方から下を出さなきゃ取れないっていうことっぽいね。それじゃあこの鍵ドアに入っていきますか。さあ次の場面はこの土管に入っていけばいいっていう感じね。土管に入れませんねこういう感じか。でもワンチャン戻れば、あ、下の床に入るってこと。あーなるほどね、戻ったらやり直しは効かないね。もう分かったよ、抹茶オールと抹茶ミルクの違いがな。じゃあ一旦鍵とヨッシーだけ手に入れていこうか。ここに土管があったよね。このコースはすごくひどい、意地悪な感じがめちゃめちゃするね。この制作者さんド S なんじゃないでしょうか。でも僕にとってはこんなのご褒美だよ、取れ高のためにな。じゃあここは右上なんかヒント書いてるね。土管に戻れっていうこと。でも左下何かワンチャンあるんじゃないの。ここでヨッシーを捨てれば。一人にはさせないぞヨシコ。ここでヨッシーにパワーブロックを食べさせる。それは鍵だよ。ここでパワーブロックを食べさせて左の土管に戻る。これでキノコが手に入るっていう感じなんじゃないかな。ここでどっかでキノコを手に入れることができればいいんだけど。いやーなるほどね、上に降ってくるのかキノコが。でオンオフも変えてこいって書いてたから、このオンオフを変えて進みたいと思います。なんか罠変わってるんじゃないのか。なあ先に戻るのが怖いんだけど。頼む、ここ3本いないの。いないね。そして下に戻ればさっきの場所に進めない。ミシオヤジとマリーの空中キス。そういや最近メンバーシップに入りましたっていうコメントがあったんだけど、そのコメントの続きですごく面白い例えがあってさ、メンバーシップって月数百円かかると思うんだけど、そのお金は推してる人に対して毎月コーヒーをおごってるみたいなもんだって。そうしたら入りやすくなるみたいな。いやそれはめちゃめちゃ納得させられたね。いやーにこの罠は僕納得しないような放題。ここは何もしない、そしたら砲台が下がるっていう感じでしょ。そしてこのブロックを壊していけと。壊れないね。どうやって壊すのこのブロック何何このキノコ、バカにされてる気しかしないのか。このブロックは壊してくれるんじゃないの。え、クモクモってさ、ここに戻れってこと。やられるに戻れと、そういうことなんじゃないんですかね。右のヒントだけ覚えておこう。やられる準備しておくよ。わーい
ここでオンオフを変えて次は鍵ドアに入れっていうことなんじゃないかな。今ね鍵を手に入れてきてるんだけど、この状態で鍵ドアに入れば何かが変わると、そういうことなんじゃないんですか。違うみたい。キノコ持ってくんなってことかな。下に行った時さ、大量にキノコが出てブブって言われてたじゃん。なんでこの状態で行くのが正解だとそう思います。やった、そういうことで、さあ行きましょう、この近くのブロック。はっ、するタイムカウントダウン3。そろそろ中間ポイントあってもよくない。そしてあの近くの枠、僕絶対に叩かないよ、絶対に。ナイス。いや絶対いけると思った。じゃあここよし捨てなきゃいけないのに、よし泣いてよ、よし。そんなに僕と別れたくないの。でもごめんねよしこ、僕はあなたを連れてはいけないの。さあドアに入って、そろそろ中間ポイントあってもいい頃なんじゃないでしょうか。左中間ポイントあるな。一旦メットはかぶれないね。この中間ポイントぶち飛ばしてくれる。やっほー。そして10コインを信用してはいいのか、左は開けないのか、何もないね。じゃあここの下の土管の方に入っていきたいと思います。左下のコインの場所すごく怪しかったね。オンオフしようか。オンオフしてすぐ左に逃げる。これが合ってんじゃない。ワン、もうすべて理解しまくりんゴリラパンダンゴムシ。ここは先にボム兵を叩く、そしてその後にオンをすればメットがかぶれないね。いけなくなったじゃねえか。いやこのままダッシュすればワンチャンいけるよ。いけー、ハッスルタイム。ドゥルデッテテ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 テ。どうも意味わかんない系 YouTuber です。頭がおかしいやつがいると思え。トロールコースをやってしまうと誰でもこうなってしまうんだ。じゃあここは音符によって、ここで右、オンオフして右にダッシュしてみようか。そしたら風が抜けれるんだね。さあ下の方で何か爆発したけど、上の方は盛り上がってんな、提灯だけ。あ、ここでキノコを手に入れさせてくれないね。ブラパよ、その隙は僕が渡れないと思っているのか。数々一発マリオをやってきて、一発マリオ名人と言われた僕、侮ってんじゃないのか。あの隙間渡ってみせるぜ。うるせえ、早く行け。スーパーミラクルローリングさんだ。行けた。今パパコーンって準備してたよ。だからそこは引っかかるところなんじゃないの。じゃあここのは一旦このまま持っていこうか。ほら入れない。あ、入れない。あ、閉じ込まった。ここでヒップドロップして閉じ込められたということは、この場所でヒップドロップすれば先に進めるんじゃないのか。賢さっき賢さの種食べてきたからね。賢さ2位上がったよ。あ、ここでもしかしてキノコ取れってこと。でもまだやり直し効くんじゃない。いや全然ある、全然ある。またすぐ近くの場所に行こうか。強制天国。いや難しいこのコース。久しぶりにこんな難しいトロールコースやったね。クリア率はね 1% ちょいだったんだけど、これはもうキノコ取ったらいけないっていう感じなのかな。下の魚めちゃめちゃ邪魔くせ。いやこの音楽は死にたいっていうか、このまま上に行ったらどうなるんだろう。なるほど、キノコを取らないで右上まで行けと。上等じゃねえか。こんなもん僕にとっては楽勝なんですよ。ここ、うますぎる。こっから何もやられる要素がなくない。あ、ここでやり直しが効くっていうわけね。どうもありがとうございます。ここはオンオフしてすぐ右にダッシュしてみようか。これでいいんじゃないの。なんかランって書いてたもんね。ありがとう。まあまあ全然いいよ、中間ポイント取ってるし。さあ残すはゴールのみだね。ここは右をシップしとけばいいのかな。そしたら下から3つ目の土管か。いや下から2つ目と1つ目怪しくない。ザコは行くんでる。ちょっと下2つ狙ってってみていいかな。なんもない。じゃあここは一旦魚を避けようか。そして左にはオンオフ、右に行ってみようか。右に行ってもオンオフ変わんないということは、このオンオフする必要がある。オンオフしてすぐ右に行く。そしてフラワーか、あのフラワー取らせてくんのか。ファイヤーマリオになれたね。もうすべて私に任せるでござる、ピオキングシオ。忍者検定1級の私ならば、すべての罠を回避してみせしんぜよ。なんかこっち違う気がするんだけど。ねえ忍者検定の人、なんかここどこに行けばいいの。上の土管に入れっていう感じか。右左どっち、左でいいのかな。絶対にやられる場所に連れて行かれるような気しかしないけど、これはなんか面白そうな場所だな。いいところに連れてってくれたじゃねえか、忍者ピオキングシ。これ絶対死体級でしょ。え、どんな感じなんだろう。下は、え、下はやられない。え、この下も行けないでしょ。これまでなんだろうね。
あの音符を叩けっていうこと？あ、分かった分かった。これさ、この玉をバネで上にやれみたいだ。あー、そういうことね。そしてあのトゲゾウを持ってどうするんだろうね。左のトゲゾウじゃねえ、左のガリガリめっちゃ気になるね。あっちまで行ってやれれみたいな感じなんかな。でもこれトゲゾウかぶってたら当たれれないよね。当たれれなきゃ。見たか、これが知りたい有名人だ。うるせえ。右に行く、そして左。あっつ、素早く行こう。握った瞬間すぐ左。そしてファイヤーフラワー取れないか。もう一回オンをしろっていう感じっぽいね。じゃあオンして、あの氷ブロックも溶かしすぎないようにしようか。1,2 からのここで土管に入っていく。ありませんね。なるほどね。あの雲に乗って土管に入れと、そういうことなんだね。なんかちょっと変なとこ打ってるな。次もしっかりとちゃんと狙って打てよ、マリオ。しっかり狙わんか。こっから氷を溶かして右に行った瞬間すぐ左。これでいいのかな。そして雲に乗ってもう一回この土管に戻れっていう感じだよね。でこっから何か変わってるかなんだけど、これさっき知り耐久に生かされたところじゃん。あー、なるほどね。今度は雲の位置が違うのか。さあ進みましょう。そろそろゴール近いんじゃないのか。で針に当たってチビになれっていう感じだね。左下すげー怪しくない？絶対隠しブロックがあると思う。そしてバブルで溶かされて落ちるみたいな。なあ、行かない方がいいんだけどな。ちょっと行ってみるが気になるから。どうなる？ひどよけ。正直ワンチャン狙ってた。左下うさんくさいけどあっちが正解なんじゃないかなと。じゃあ次はこっちのキノコは取れませんね。左のキノコは取れということか。もう嫌だこのコース。あっち行ったらダメ、こっち行ったらダメみたいなさ。こアンチ CP1 って書いてない？もしかしてチェックポイント戻し？マジかよ。あ、でも上の土管に入れるようになってる。実はこっちが正解みたいな、そういうことなんでしょ。いやでもここチェックポイントぜひ取りたいで。右押しっぱ取れる？これ絶対取れないでしょ。くっそこれさっきの小さい木の場所なんじゃない？うわ、やっぱりそういうことか。またこの小さい木をしろとそういうことなんだね。いやでも僕これめちゃめちゃ上手くなってるよ。ほらね、あんましやってないけどこれは得意かもしんない。でここでこのトゲゾウをかぶって右のトゲに当たって終わりっていうわけか。これさー、マジで、あやるじゃねえか。あそこ何もしなかったら右の方に行けたんかな。あー、多分そんな感じだね。右の方に突っ切っておけばよかったのか。ヒント、ん、なんこれ。ヒント、上にバネを投げる。あ、バネをここに上に投げろみたいな。そしたら大勝ってゴールできたっていうことね。なるほどね。っていうかもう戻して、そろそろ長くないですかここ。何？何をさせてんのさっきからさ。もう一回この土管に入ってさらに死に待機をしろみたいな。あ、でも次ゴールできるんじゃない？しかもこれ中間ポイント2取らせてくれる。ありがてえ。そういう優しさを持ってるんだねこの制作者。でバネは？え、今度バネないよ。右に行けばゴールできないね。ジャンプで右に行くみたいな。あれ、ここに行ったの？なあ、どこに消えたのマリー？あ、なんかドアに入ってった。そういうことで、ね、脅かしやがって。どうもありがとうございません。大体こんなことだと思ってたよ。僕ゴールしたと思ってないからね。頼むって。これ上から行けないかな。えっ、いや無理か。じゃあ一旦ドアに入ってみようか。え、これ長くない？なにここ、ね、さっきから何なの。頼むって。リアル CP1、 次は本当のチェックポイント1ですみたいな。え、そんな感じ。チェックポイント取ってワンチャン下がゴールみたいな。なんなんだこの邪魔が。さあこの後だよね。チェックポイント位置を取らされたと見せかけて、実は死に耐久の場所がゴールだったと、そういうことでしょう。なんでこの死に耐久をもう一回クリアすればゴールがあると思います。さあそこまでカットしよう。別にする必要なかったね。意外と早かったよ。さあこっからなんだけど、ここでバネを持ってあのガリガリのところで
投げればよかったよね。さあそん時それでゴールができるんでしょうか。頼む、もうゴールさせて。なかなか苦労したよ今回。じゃあここで上に投げてみます。こう、そして右に行けばゴールだ。やったー。最後の隠しブロックめちゃめちゃ気になるけど何だったんだろうねあれ。どうもありがとうございました。はぁ、疲れた。今のトロールコースめちゃめちゃ疲れた。なんで次は簡単な一発マリオをやろうかなと思いません。さらに難しい一発マリオをして自分を痛みつけてやるぜ。どうもぶっ壊れてる系 YouTuber です。ということで次のコース3かな、漢字の3に見えるよね。まあサムネを見る限り落とし穴が一つあるだけなんだけど、ゴール条件もあるんだよね。なんであの落とし穴の中に何かあるんじゃないかなとそう思うんですけどね。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 1.18%。そして最近寒くなってきてさ、手がめっちゃかじかむんだよね。そしたらプレイに支障が出てすごく下手くそになるかもしんない。まあうまいわけじゃないんですけど。でゴール条件がコインを1枚取ってからゴールか。この下なんかリフトあるけど、この下にあーコインがあるっていうことね。じゃあ下のコインをどうやって取るかなんだけど、この一番上のリフトがあるじゃん。こっからジャンプしたら、あー上ギリギリだよね。なんで上のリフトはさ触っちゃいけないんじゃない。ということは一番下のリフトに乗ってコインを取った瞬間登っていく。はい。はいじゃねえんだよ、全然届いてねえんだよ。真ん中のリフトじゃない、真ん中のリフトに乗った瞬間奈落の底へレッツゴー。ピーヨーキングはパンパカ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 パン。真面目にやろう、たくさんの方が見てくれているんだ。そんな中恥じぬようにこの動画を作らなきゃいけない。さあ行けマリオ。そしてここからスピン。はいさまー、いけるいけるぞ、希望が持ててきた、これでいける。あの世へな。これさめちゃめちゃ難しいよ本当に。真ん中のリフトに乗ってもそっからコインを取って上がるっていうのが難しいんだよね。ただこんなことで諦める僕ではない。数々今まで無理だという一発マリオをたくさんやってきた。このコースも無理だよ。ちょっとマジでやるわ、相当難しいこれ。うわ、心臓止まる。え本当に来たんだけど、こっから右にジャンプすればゴールできるんじゃない。頼む、こー神はいないのか。いや今マジでビビった、焦ってスタートしてしまった場合。でもなんとなくコツはもう掴んだね。さあこれはゴールしたでしょ。やったいやこのコースはめちゃめちゃ繊細なプレイが求められるね。とても素晴らしいアイディアでした。どうもご視聴ありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、そしてピヨキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。